帰ってきたね。ありゃ、どうする？と、ピヨピヨ。ネオンさん。ね、どう？ちょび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 。こういった？こうって。いいよね。面白いね。ちょっといないんだ。と、ちょって。ネオンさん号。本当に帰ったの？ね、俺と一緒にお風呂入った？どう？背中チュンって、こういうや。あれ、ララのおちくさい。ほら、どう？俺帰ってきたよ。ネオンさんこと、ネオンさん。ネオンの方の？ほら、俺の声だ。シュン。かわいい。かわいいね、レオンね。これだけだっちゃ？そこをやめた方がいいよ。脂肪食べるないから。食べて。美味しいよ。